険しき道あれば突き進み、高き壁あれば打ち破る人、それをワイルドと呼ぶ。ワイルド12段、曽谷学。ワイルド1年生、アキラ。曽谷にデスペラードのスパイ容疑をかけられ激突したアキラ。削らない、ブロックする、さあどうするか、そのままクラッチして、そしてあっけなく敗れた曽谷は責任を負うことに。本日も待ちましてプロレスラーをやめたいと思います。武藤さん、今までありがとうございました。お疲れさん。おい、お前そんな責任の取り方はねえだ。責任の取り方は勝った俺が決めさせてもらう。お前、俺とタッグを組め。わかった。大神明、呼んでなさい。お前の言う通り、しょうがないからタッグを組んでやる。いくぞ。紆余曲折を経て今宵ワイルドタッグが始動。初陣を前に特訓に勤しむワイルドだったが、おい、寝てんなよ。起きないっすよ。どうした？瞑想した。考えてた。瞑想しました。瞑想か。よし、5、6、7、8、9。いいってお前、いいって急に話すなよお前。ダメでしょ。いいってお前、それな。野上さん、いいですか、いつ何時どこからどういうものが飛んでくるかわからないですよ。それがワイルドですよ。言えよそういうことだって。早くからさ。いいですよ、いいです、それはもう、あの次のトレーニング行きましょう。おう、実はね、ワン、オッケー、いいよ、オッケー。これちょっとコンビネーション合わせて。オッケー、よし、よっしゃ。連携技を見せるワイルド。やべ、ダメだ、今日タイミング合わない日だ。果たしてこの男たちはワイルドを突き進むことができるのか。いいか、今日から俺たちがレッスル1をワイルド色に染めてやるぜ。それが俺たちのワイルドだ。レッスル1 VS デスペラード。曽谷学、アキラ VS 西良寺、カズマ坂本。スパイ疑惑から思わぬ展開へ。おっと、ちょっと待ってください。二人でポーズを決める。元容疑者と元スパイ、なんとなんとアキラがワイルドコスチュームだ。赤コーナー180cm90kg、 ワイルド1年生アキラ。30年目のワイルド1年生アキラ、なかなか騒ぎなっています。ムービースター、 180cm110kg、 ワイルド12段、そやー。そしてそのパートナーはワイルド12段曽谷学。見切り発車上等ムササビワイルド、今夜始動です。
たたましい音楽が聞こえてまいりました。入ってまいりました。今日も不気味な白い仮面に学ラン姿、ああ、そして学生のバッグからは水が取り出されております。さらにその後ろからはいつも不気味な様相、カズマ坂本、ああ、最良者放送席、あった、ダメだダメだ、危ない危ない危ない、いやいや、危うく放送機材に水がかかってしまうところ、なんという不良学生、なんという不良学生でしょうか。最良師デスペラードのスカウト部長、カズマ坂本、ボールを受けています。ああ、そのコールを受けて突っかかってまいりました西良寺。おっと、いきなりアキラをファイアーマズキャリー抱えておいてどうするんだ、リフトアップ。いやいやいや、なんでこの男今日は学ラン姿なんでしょうか。さらに場外で放送席の目の前、カズマ坂本はソヤ学ぶに目を連打、あー、アキラにも行きます。完全に一本を取っているという状況。いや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 、新井さん、はい、もう入場シーンからですね、もう両チームもう非常にもう混乱状態、そうですね、まさにカオスということがぴったりなんですが、その中でデスペラードが持ってきましたね、いやいや、アキラのですねワイルドコスチュームにも驚いたんですが、はい、サイリオジュの学ラン姿にも驚きましたね。いや、あれは謎ですね。さあ、そしてこっちは場外でカズマ坂本が1本、いや、今日はもう何本1本奪ってるんでしょうか。さあ、そしてこちらはこちらも客席ですね、サイ・リョウジとソヤ・マナブ、サイ選手が何か持ってますね、持ってますね、蛍光色の何かを持っていますね、はい、ヘアバンドか何かですかね、あ、それを試合中なぜかつけるというまた謎の行動に出ました。こちらはアキラとカズマ坂本です。色は違いますけどね、ヘアバンドを、ね、この間ゼロワンの大会で、はい、あの狂気にすごい使ってたんですよね。なんだなんだなんだ、いや、非常にこのとこわけが分かりません、情緒不安定です。一体何をしたのか全く分かりません。サイ良治、サイ選手はゼロワンでもヒールの方に行って、今もう完璧にヒールですね。そうですね、いや、思えば新井さん、はい、今年サイ良治ですよ、世界一熱い男を決めるあのリーグ戦、はい、火祭りで優勝したんですよ、はい、優勝したんですが、体制批判で今物議を醸しているところなんですよね。そうですよね、そこからのもう完全なヒール転向ですよね、さあ、リング上戦いはソヤ学ぶとその西良治です。左のミドル、あ、何かね、ヘアバンドというとソヤ学ぶというイメージがあったんですが、何か西良治がね、はい、原宿あたりにちょっと80年代90年代いそうな、そんな感じの、はい、アイドルのね、ありましたね、非常に熱狂的なファンの方のような、はい、まあ、こうなると余計に、新しいワイルドタッグの方のチームワークが不安ですね。そうですね、鼻に指を突っ込んでおります。この辺りも精神的な揺さぶりもかけてまいります。まあ、ある意味非常にあのワイルドな攻撃をサイが見せましたね。今のところワイルドでは上回ってますよ、はい、ただ今日もソヤそしてアキラともに顔面にですね、ペイントを施して、そうですね、あの新タッグ、まあ、今日が、ね、結成記念日ですから、そうですよね、まあ、記念日が解散日になってしまう可能性も十二分に、はい、まあ、含んでいる両者なんですが、なんかね、そんな感じも しないでもないですけれども、まあ、アキラ選手は30年にして新しい顔を見せられるかというね、試合になりますね、さあ、その中でここはソヤ学ぶが得意のワイルドチョップ3連打、西良治の体を切り刻んでまいりました。さあ、そしてアキラにスイッチ、いや、アキラのこの姿が非常に新鮮、ちょっとですね、はい、足元のレッグウォーマーじゃないですか、ですね、あれがなければですね、かつてのちょっと JJ ジャックスをあー、なるほど、放送させるようなね、もしかしたらそのあたりもイメージの中には少し入ってるのかもしれませんね、ミサイルキック、そこにワイルドを取り入れたというね、なるほど、感じかもしれませんね。 JJ ジャックスもかなりのワイルド指数高かったですよね。そうですね、考えてみればね、当時のチームとしてはね、やっぱりワイルドなところありましたよ。そうですね、はい、まあ、かつてはこのアキラ、ワイルド探偵ソヤ学ぶからデスペラードのスパイ容疑をかけられておりました。その中でも JJ ジャックスを組んでいたということが一つのね、取っかかりになっていたという部分ありましたからね、はい、そうですね、
さあここでデスペラードはサイリオージからカズマ坂本にスイッチ。元 WWE 選手です、カズマ坂本、ブレーンチョップ、これはドロップキックで迎撃してまいりました、アキラ。まあ、ただこのカズマ坂本もデスペラードのスカウト部長といたしまして、あの田尻をデスペラードに引き込むことに成功いたしました。あのノウスを誘ってたじゃないですか、それはもしかしたら作戦だったのかなという気がしますよね。あえてノウスではなく、あの WNC 時代のトップだった、ボスであった田尻選手を取りましたから ね。そして今ここワイルド連携が見られましたよ、ワンマーチャンス、もう一回、なんだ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 、ちょっと時間がかかりすぎてしまいました。ちょっとどっちが行くのかで、なんかね、意見が合わないところがあるんですか ね。まあ、ただワイルドという意味では曽山名古屋はワイルド12段、対するアキラはワイルド1年生です。ワイルド12段にトレイン攻撃、規制を発しながらカズマ坂本、その後からサイリオージャー、これは強烈な膝、さらにトランスキック、側頭部を捉えた、さあカバーに入る、ここがすぐさまアキラがカットに入ってまいりました。非常にノーミスな5分間が経過。さあ右腕を突き上げるカズマ坂本、規制を発しながら襲いかかる、一往復して、おっとワイルドボンバー迎撃、カズマ坂本の左の腕打ち落としておいて、アキラが円錐切り畳みかけてまいります。ここはチャンスですよ、アキラサイド、おっと業界の大先輩に対して、おお、タメ口だったんですが、ここはサンドイッチ攻撃決まりました。さあさらにデスバレーボム、さあデスペラードを死の谷へ、いやまだです、まだカウンター2、カウンター2、いやただ新井さん、はい、これ完全にワイルドペースですね。そうですね、おっとアキラは場外のサイへフランチャーを確保、さあリング上は1対1、ワイルドボンバー、右腕一振りワイルドボンバー、さあこれでどうだ、カウント3、ムササビワイルド白星発進です。ゲット白星ワイルド、見事なワイルドタッグ、初結成となった今夜勝利でその初戦を飾りました。最後は曽山学がワイルドボンバー一戦、カズマ坂本からスリーカウントを奪ってまいりました。いや新井さん、はい、タッグチームとしていかがですか。あのこの2人でタッグリーグ出てもらいたいなと思うんですけれども。なるほど、まあ、カズマ、サイという、ね、強敵を下したわけですから。そうですよね、まあ、その資格十分あると思いますよ。十分ありますよね、はい、まあ、今日でただちょっと待ってください、別々ですよこれ、下がります ね、 ね、完全に別々ですよ、会場は、まあ、これが何を意味しているのか。そうですね、まあ、ただアキラ選手はね、はい、ステージ上で待ってますね。もうアキラが完全に大人の対応なんですよね、だと思いますね、今迎え入れましたね。そしてしっかり最後はポーズを決めて、あ、いいですねこれ、初戦の白星を祝います、肩を組んで花道を下がってまいります。